こんにちは。日本語クラスです。皆さん、この写真をちょっと見てください。はい、スーツを着ている人ですね。はい、そうですね。日本でこういう人を見たことがありますか？スーツの人、日本はたくさんいるでしょと思った人。はい、そうですね、日本の会社員はほとんど皆さんスーツを着ていますね。だけど、よく見てください。これ。えー特に着ている人がとても若いです。はい。これ、20歳とか21歳くらいの人で、こういうスーツを着ている。はい。そして、色が黒。はい。黒のことがとても多いです。そして、このカバンもよく見てください。こういうカバンを持っている人、見たことありませんか？電車とかで、バスとかで、どうですか？はい。または皆さんのね、会社でとか。はい。どうでしょう。これですね、こういうスーツ、もう日本人は見たらすぐわかります。あ、これは、はい、就活スーツだなというのがわかります。はい。まず、色が黒いことがほとんどです。で、シャツ、ワイシャツも白。はい。なんか綺麗なピンクとか、青とか、ドットとかそういうのはないですね。そして、カバンもとても特徴的。はい。こういう黒いカバン。リュックじゃないです。はい。うん。女の人の場合はこういうスタイル2つあって、スカートのスタイルとパンツスタイルとあるんですけど、どうでしょう、見たことありますか？こういうね、スーツを着ている人は、だいたい大学生です。はい。大学生？なんで大学生がスーツを着るんですか？ね、日本の大学はスーツで行くんですか？いえいえ、そうじゃなくて、就活というね、就活っていう言葉ね、もし知らない人、今日ぜひ覚えましょう。はい、この人もそうですよ。就活スーツを着ています、これ。はい。これですね、大学生で、だいたい大学3年生から4年生の人。はい。または大学院生でもいいです。大学院生で仕事を探してる人。はい。これ大学生、大学3年生、4年生だった場合、仕事を探す。それが就職活動と言います。はい。知ってる人も多いですね。この言葉はね。仕事を探すっていうことですね。で、就職活動というと長いから大変だからよく日本人は短く言います。就職活動で就活と言います。はい。就活生と言います。留学生、学生の生ありますね。漢字。生きるっていう字。ここに入ると、就活生となって仕事を探している大学生の意味になります。はい。就活生ですってね。はい。で、今日はこの就活についてお話ししたいと思います。はい。日本の就活ってどういうの？就職活動ってどういうものか。はい。外国の皆さんが、外国というか、基本的にはちょっと日本人と同じスケジュールではない皆さんだと思います。これ聞いてくださってる皆さんね。はい。日本の大学に行っていたとか行っている人だと日本人と同じような就職のスケジュールで、仕事を探すこと多いと思うんですが、外国に今住んでるとか、そういう人だとちょっと分かりにくいと思うんですね。ですので今日はその話をしたいと思います。はい。日本人がどうやって仕事を探しているか、会社の面接を受けているのか、
というのを、はい、お話ししますね。これですね、本当にすごく日本の文化、もう文化だと思います、一つの。もうそういうスケジュールが決まってしまってるんですね。いつからやってくださいとか、そういうのが決まってる、大体決まってるので、ちょっと、はい、多分皆さん知らないと思うので、はい、お話しします。はい。じゃあまずは、この一般的、ジェネラル、よくあるってことですね。よくある就職活動のスケジュール、予定というのが決まっています。はい。それがですね、これです。はい。何これってね。ちょっと字小さいかもしれないんですが、これとてもわかりやすいと思います。ですね、これじゃあちょっとイメージは大学生と思ってください。大学の3年生になって、3年生の6月です。大学の3年生になるって日本は4月からスタートですから、4月、5月、6月。まだ大学生の3ヶ月目です。そこからもう仕事を探し始めます。はい。それが例えば今年だと2024年の6月。もうすぐですね。そのぐらいから、大学3年生の6月ぐらいから、仕事をどうしようというふうに学生たちは探し始めます。はい。で、大きく先に見ると6月から始めて、で、そうですね。卒業するのは2026年の3月に卒業です。はい。で、ですので3年生からどうしようというふうに探し始めて、実際に会社に履歴書、レジュメ、私入りたいですというのを送り始めるのが大学3年生の3月です。まあ大体春休みぐらいですかね。で、4月になったら4年生ですね。で、4年生の6月ぐらいになったら会社の面接が始まります。はい。で、そしたら面接が何回かあって、で、じゃあいいです。うちの会社来てくださいという合格をもらえるのも、だいたいこの6月、4年生の6月ぐらいからです。はい。そして日本人の場合は、できれば大学卒業するまでに、自分が卒業した後入る会社を決めたい。もう決まっていたい。安心したい。というのが日本の、大学生のスケジュール、スタイルです。はい。確かに残念ながら卒業するまでにどこの会社に入るか決まらないまま卒業するという人もいるんですが、少ないと思ってください。そういう人は少ない。はい。大体がみんな、この3月までには、この卒業式までにはどこの会社入るか決まってます。決めます。うん。そう。そして4月から、この次の4月からは会社に入る。働き始めるという流れです。はい。じゃあちょっとね、これよく見ていきます。細かく書いてある。はい。簡単にしか書いてないんですが、実は内容がとても重い。はい。です。じゃあ説明していきます。でも簡単にね、説明していこうと思いますよ。じゃあ、3年生の、まだ大学3年生ですよ。大学3年生の6月だから、もうまだほとんど大学2年間が終わってすぐです。2年間終わって2年間プラス2ヶ月ぐらいかな。4月、5月だからね。日本は4月から始まりますからね。だからまだ2年ぐらいしか大学で勉強終わってないんですけど、もう、会社のことを考え始めます。はい。これはどうですかね。みんなの国と比べると早いのか遅いのか、はい。国によって違うと思います。これね、面白いからぜひ皆さんコメントで意見を教えてほしい。はい。です。自分の国はいつぐらいから、会社のこと考えますよとかね。はい。
で、考えるだけじゃなくて、もう実際に6月からインターンシップに申し込み、そしてインターンシップをやるというのが始まる。はい。のが6月です。インターンシップは、これ何ですかと言ったら、これは、実際に、その興味がある、自分が入りたいなと思っている会社に、ちょっと働かせてもらう。それも、ちょっと1週間だけとか、または1ヶ月だけとか、そのどのくらいかは、会社によって違うんですけど、実際に入ってちょっとやらせてもらうとか、それです。実際に経験してみる、体験してみるがインターンシップです。はい。これが6月からもうだいたいやってもいいよと。はい。で、もちろんこれはインターンシップは大学の授業があまりない時とか、または夏休みは、7月8月ぐらいが夏休みがあるので、そのぐらいの時にインターンシップに参加するっていうのがあるらしいです。はい。で、それと同じ時間に、業界、企業、仕事研究、はい、をする。これはどういう仕事の種類が今あるのかを調べたり、じゃあどういう会社が実際日本にあるのか、または興味がある国、世界にあるのかを調べたりする。はい。いろいろありますね。車の会社、IT の会社、マスコミュニケーション、テレビを作る、映画を作るとかもそうだし、あとは本を作るとか、いろいろありますね。そういうの、そういうのを調べる。で、じゃあ、いろいろあるけど、じゃあ自己分析する。自己分析というのは、自己っていうのは自分のこと。で、自分は何をしたいんだろう。自分はどんなことが向いてる、自分にぴったりなんだろうというのも、自分を自分で確認する、チェックするっていうことですね。をするのがちょうどこの時期です。これ大体やるのが、3年生 ?3 年生の2月ぐらいまではやる。はい。だから、これね、結構忙しいんですよ、ここ。学生忙しい。もう9月ぐらいからは大学の授業がまた始まりますから、授業もやって、授業の勉強もして、レポートも書きながら、会社のことを調べたりするっていうことです。忙しいですね。で、やって、で、ですね、大体この3年生の2月ぐらいから、ここにはリクナビでプレエントリー説明会予約をすると書いてありますが、このリクナビっていうのは日本でとても有名な、リクルート、仕事を探す人をサポートする会社があります。はい。で、その会社のホームページをよくリクナビって日本人は言うんですね。で、そのリクナビというホームページ、ほとんどの会社、日本にあるほとんどの会社が、そこの、ホームページ、リクナビのホームページに会社の情報を載せている、書いている。で、うちの会社に来てほしいとか、うちの会社の説明会をいつしますとか書いてあるんですね。で、それを見て、学生が見て、興味ある、行ってみたいとかって思ったら、そこのホームページから申し込みをしたりします。はい。それが説明会、会社説明会の予約をするってことですね。うん。で、予約を始めると。実際にね、今年は何人くらい欲しいですって書いてある。何人くらい欲しい、はっきり書いてないけど、今年も新入社員、新しい社員を集めていますよ。話を聞きに来てくださいとか書いてある。で、そっかそっかって調べ始めて、で、それがここですね。個別企業の説明会に行く。自分でその会社の説明会に行き始めるのが
3年生の3月、だいたいここで春休みですね。ぐらいからいろんな会社の説明会に行きます。はい。で、もう一つは同時に合同企業説明会というのもあって、これはとても大きいホールで、そこにいろんな会社の、説明する人が来てます。で、そこに行くと、一つの会社の説明会だけじゃなくて、いろんな会社の説明を聞けるので、簡単に話が聞けるので、すごく便利なんですね。で、それが合同。合同っていうのはみんなで一緒にって意味ですよね。一緒にいろんな会社の説明を聞くっていうのが、またここから始まるんですね。そうね。だから、本当にね、学生さんは大変なんですよ、これ。大学生。そう。で、そうですね。これもちろん説明会、会社の説明会に行きながら、どうしよう。じゃあ、例えば、じゃあ分かりやすく言うと、車の会社だとします。車の会社、例えばじゃあ有名なトヨタ。トヨタの説明会行った。で、行って、じゃあトヨタも行ったし、じゃあホンダの説明会も聞いてみたいなと思ったら、また調べて、リクナビとかで調べて、インターネットで調べて申し込みをするんですね。説明会行きたいですって。で、いついつ説明会あるから、じゃあよし行こうって言って、じゃああと2週間後の説明会に行きますみたいな申し込みして、で、行ってと。で、説明会行ったけど、なんか話を聞いたら、ちょっと自分には合わないかもしれない。例えば思ったら、もっと違うとこ行ってとか、いっぱいする。はい。で、もうこれは3月以降、3月より後はもういっぱい会社の説明会があるので、もうね、学生はですね、もうたくさん申し込む。行こう行こう行こうって言って。だからスケジュールが自分の予定がもう今週の何時、今週の午前中、朝の時間は A の会社行って、午後は B の会社行ってとか、3つ行ったりとか、1日の中で結構忙しいです。はい。そして、その時間がある時は、アルバイトにも行って、で、平日は大学の授業にも行って、レポートも書いて、とするので、結構忙しいですね。そう。で、夜は家で、どうしよう、どこの会社説明会あるかなとか、会社調べようとか言って、また調べて、結構忙しい。で、それもやってるんですが、もう3月になってくると、じゃあもう私の会社に申し込みをしてください。私入りたいですっていう申し込みしてくださいっていうのが始まるんですね。それがエントリーシートって言います。申し込みの紙って思っていいです。はい。紙だけど、実際は今はほとんどオンラインで、このエントリーシートを出す、提出する、サブミットが多いみたいですね。だから書いてオンラインで送る。はい。で、例えば何ですかね、エントリーももちろん一つじゃないです。はい。もう10社、20社、30社。社っていうのは会社の数ですね。10個の会社、20個の会社、30個の会社と。これは人によって違うんですけど、申し込む。申し込むというか、エントリーシートを書くんです。その会社ごとに。私はあなたの会社に入りたいと書く。うん。で、書いたら、書いて、それを会社の人が見ます。で、この人いいですね。じゃあ、面接に来てください。話をしたいです。会って話したいです。とか、ウェブで、インターネット、ズームとかで面接したいです。と、まず面接になっはい。面接に進めたら、それはだいたい6月。4年生、大学4年生の6月ぐらいから面接が始まって、で、面接、大体1回では終わらないですね。何回かあって、で、それが終わって合格
です。あなたは合格ですともらえるのも、この6月より後になるというスケジュールです。はい。で、もちろんこの、あなた合格です、いいですよっていうのね、これ内内定って言うんですけど、内内定。内内定をもらっても、一つの会社から内内定もらっても、そこの会社一番行きたいわけじゃないという時は、まだまだ他の会社のテストも受けます。はい。で、受けて、例えば、内内定、あなた合格です。私の会社来てくださいっていうのを、例えば3つ合格もらった。3つの会社からもらったら、その中から1つを選んで、私はあなたの会社行きたいです。と言って、他の2つの会社は断ります。うん。もちろんね、断るのもちゃんと連絡するんですよ。そう、丁寧にね、何々の理由でお断りしますっていう連絡するんですが、そういうふうになってます。で、そうですね。で、ここに書いてないけれど、ここの選考って読むんですが、ここ面接もあるし、あとは、勉強のテストというのもあります。はい。あなたはどのくらい勉強できますかっていうチェックです。よくあるのが、数学、マテマティックスとか、英語とかもあるし、会社によっては、本当に国語、日本語のテストとか、あとはですね、歴史、社会についてどう考えているかとか、あとは作文を書いてください。はい。作文ですね。皆さん多分あんまり好きじゃないですね。あの、話を書く。何々についてのあなたの意見を書いてくださいっていうのを書くとか、あとはね、語学、外国語のテストがあったりする時もあるし、はい。これはね、会社によって違います。はい。あとは、勉強じゃないんだけど、こう、判断能力。何かをこう決めるのが早いかどうかとか、そういうちょっと性格のテスト、パーソナリティ、性格チェックみたいなものをする場合もありますね。面白いですよね。そう。なので、ここのテストの部分は会社によっても違いますね。うん。で、面接何回するかというのも会社によって違います。やっぱり大きな会社でとても人気のある会社は面接の数は多いです。もちろん。はい。で、そうですね。面接の何ですかね、聞かれることもやっぱり大きい会社の方が難しいっていうことがやっぱりもちろん多いですね。うん。で、なので、大変です。こう見ただけでも。で、これ、こうやってテストしてますけど、ここでも学校があります。大学あるし、授業あるし、アルバイトもしてるし、レポートも書かなければいけないし、はい。結構忙しいですね。はい。そう。まずこういう、スケジュールです。で、じゃあ今日は、せっかくですので、もう一歩詳しく、もうちょっと詳しくお話しますと、ね、エントリーシートっていうのありました、さっきね。エントリーシート、さっき言ったこれ、申し込みの紙です。で、これは履歴書っていうレジュメっていうもの。皆さんが、例えば、じゃあ、アルバイトをする場合考えてください。自分の国でもそうだと思います。アルバイトしたい。会社員じゃなくてアルバイトしたい時に自分の住所を書いたり、どういう学校を卒業しましたで今何歳ですとか、書きますよね。でどうしてその会社入りたいとかなんでここでアルバイトしたいとか多分ちょっと書きますよね。簡単だけどたくさんは書かないけどたくさんの作文じゃないけどでそれももちろんこのエントリーシート書きますよ。うん、だけどこれはもうアルバイトじゃないからアルバイトじゃなくてもう社員になりたいあなたの会社の社員になりたいですというものなのでもっともっと細かく書かなければいけないんですね。でこれみんなの国でもそうだと思うんですけどじゃあこれ日本は何書くかというと、よく
書かなければいけないのはこの3つです。はい。よくあるのが、1つ目は自己 PR。自分について。私はこういうことがよくできます。他の人と違いますとか、私はこういういいところがありますよ。だからあなたの会社入ったら私はとてもよく働けると思いますというようなことを書く。で、もう一つ、二つ目は学生の時に最も力を入れたことを書く。はい。これを書くというか、これを書いてくださいって言われるんですね、会社に。ちゃんとフォーマットがあって、これ書いてください。これ何文字で書いてくださいとかって書いてあるんですけど、あなたの学生の時に一番頑張ったことは何ですか？説明してくださいっていう質問です。で、それを書いたり、3つ目、これもちろんですね、志望動機。志望動機。これはどうして私の会社に入りたいんですか？教えてください。理由は何ですか？というのを書いてくださいというのです。もちろんそうですよね。はい。で、せっかくなので今日はこの1番2番ちょっとどんな風に書くかっていうのをちょっとだけ紹介します。自分の PR、私はこんないい人間ですっていうのをどうやって書くかっていうと、例えばですよ、これ書き方いっぱいあります。はい。例です。ほんとね。自己 PR の例をちょっと見せましょう。これ、まだ大学3年生とか 4年生か。大学4年生の人が例えばこんな風に例で書けますっていうのをちょっと読んでみますね。私はお客様第一をモットーに目の前の人が求めていることに対しプラスアルファの気配りができる人間です。高校時代から現在までファストフード店のアルバイトを続けてきました。その中でお客様に目を配る意識が芽生えたため、頼まれてですね、頼まれていなくても、椅子やテーブルを整理したり、子供におもちゃをプレゼントするサービスをしたり、トイレ清掃に力を入れたり、お客様が快適に過ごせるように工夫を重ねてきました。もうちょっと読みますね。店長からも信頼してもらうことができ、大学1年生になってからはバイトリーダーとして新人の指導を任されるようになりました。なんとかなんとかと書いてある。はい。で、これね、例えばこういう自己 PR を書くことができます。はい。このようにですね、ちょっと言葉難しいんですけど、書いてることは自分はマクドナルドみたいなところ、ファストフード店と言ってますから、マクドナルドみたいなところでアルバイトをずっと高校生の時からやっていますと。で、自分はサービス、お客様にサービスする、ちゃんとお客様が気持ちがいいようにサービスをしてあげようという気持ちをいつも持って仕事をしていましたっていうことが書いてある。で、それも大学1年生になった時にはずっと同じアルバイト続けてて、あなたはいいね、頑張ってるねと言ってバイトのリーダーになりましたと言ってる。すごいですね。他のアルバイトの人がいるけど、君がリーダーだ、みんなをまとめてねっていう風に店長からお願いされて、頑張ってます頑張ってましたよっていうことを言っている。はい。だから自分が経験したことをこう書いて、で、最後にはそうですね、自分は、多くのお客様のためにプラスアルファの提案をしていきたいですと言ってる。だから、たくさんのお客様に対してもっといいサービスができないかなというのをいろいろアイディアを考えていきたい。そしてそれを実際にやってみたいっていうことを考えています。私はっていうのが書いてあります。うん。だからこれは多分この申し込んでる仕事、入りたい仕事、今回入りたい
エントリーシートで書いてるのもきっとお客様に対して何かをやってあげるっていう仕事のエントリーシートだと思います。これ自己 PR ね。うん。だからそういう時は自分の経験を書いたりするんですね。これは本当一つの例ですよ。そう。じゃあ、もう一つですね。じゃあ学生の時に最も力を入れたこと、最も頑張ったことを教えてくださいという質問。じゃあどんな風に書くかと。これもいろんな書き方あります。はい。ですが、で嘘を書いてはいけないんですね。もちろんね。やっぱり面接の時に聞かれたりするので、嘘書いちゃうとあんまり説明うまくできないからなんか変って思われますので、本当のこと書くんですけど、例えばこういうのがあります。ちょっと例をじゃあまた見せましょう。学生の時に、とても頑張ったことの例ですね。何ですかというと、英語劇のサークルで、これちょっと最初難しい。英語劇って、サークルだから大学の部活ですね。大学のチーム、部活の英語でドラマをするという。はい。英語を喋ってドラマをするっていう部活に入ってたんですね、この人。英語劇のサークルで新入生の、勧誘に力を入れました。勧誘、言葉難しい。これは新しい学生どうぞ入ってください。この部活楽しいですよ。来て来てという、それに力を入れた。それを頑張ったって書いてある。当時2年生が数名しかいなかったため、翌年以降の運営を考えて多くの仲間を迎えたかったからです。はい。だからこれ同じグループ、同じ部活、サークルをやっている人が何人もいない。多分もう5人ぐらいしかいないってことです。これだとこの部活はやばい。なくなってしまうかもって言ってね。どうしよう。人をもっと増やそうと思ったってことですね。で、ところが対面での勧誘は他の大規模サークルに埋もれてしまい、あまり効果が出ませんでした。これ勧誘ね、来てください面白いですよって言っても、大きい他の部活サークルには負けてしまってダメだと、効果が出ない。そこで SNS での勧誘に切り替えて、練習や合宿、舞台の様子を配信しました。で簡単に言うと、これはSNS でみんなにアピールしたってこと。私たちこういう練習してますよってね。英語のドラマはこうやって練習する、こういうふうに発表をしたりステージを、やったりしてますよって SNS で見せたら、その結果12人もの新入生が入部してくれることになりました。よかったですね。すごいですね。ちゃんと結果を出した。うん。で、この経験から他者に働きかけるときは、まず相手の思いを受け止めることが大切だと学びました。ね。ですので、どんなことを学んだか、どういうことが勉強になったか、この経験で勉強になったかということを言っている。はい。で、こういうふうに、学生の時にね、何頑張ったかってね、これ勉強のことを書かなくてもいいんですね。日本の場合ね、私は何々の研究を大学でしていましたって、それを絶対書かなければいけないわけではなくて、他のね、サークル頑張ったとか、アルバイトでもいいんです。アルバイトを頑張った。で、何頑張ってもいいんですけど、何を頑張ったと書いてもいいんだけど、それよりもそこから何を勉強できたかで、こういう経験をしてこういうことを知ることができた。で、この知ったことを会社に入ってからも同じように使えるかもしれない。なんか大変なことあっても、私は努力をして問題を解決します。問題をなくそうとします。頑張りますよ。私はそういう人間ですよっていうことがアピールできればいいですね。だからこのエピソード、この話がすごくいいか、または
これ別に普通だよ。みんなやってること、みんな、例えばアルバイトの話書いてて、みんなアルバイトしてるよ、普通だよっていうことじゃなくて、それから何を学んで、私はどういう人間ですっていうことがアピールできてれば OK なんですね。ね、まあそうとはいえ、結構書くのはこれはね、難しい。はい。私も自分でもちろん書いたことありましたけど、本当に毎回毎回悩みました。どうしよう、どうやって書こうかなってね。うん。で、書いたことが、面接の時とかに聞かれることもあるし、そう。だから、あの、どういうふうに書くのがいいかとか、やっぱりテクニックがあるんですけどね。まあ、それはちょっと今日はお話ししないで、まあ、こんなことを日本人書きますという紹介でした。で、まあ、よくこう書かなければいけないのはこの3つで、あとはよくあるのがもう一つは4番目、自分の長所と短所を書いてくださいというものもよくあります。はい。長所っていうのは自分の、よくできることとか強いこと。はい。性格でもいいです。自分の性格についてでもいいです。とても私はポジティブです。何か嫌なことがあっても、とてもプラスいいことと考えますとか、それでもいいです。長所ね。で、短所は長所の反対ですね。ネガティブなところについて書くっていう。はい。なので、これについてね、この4つについてよくエントリーシートに書いてくださいってよく書いてあります。はい。で、これだけではないです。まだあります。他にもね。これは会社によって聞かれること、エントリーシートに書かなければいけないことは会社によって本当に違います。あの、会社の、どういう会社、例えば、車の会社だったらこういうこと聞かれるし、または映画を作ってる会社だと、映画についての何々どういう意見を持ってますかとか、そういうことを書いてくださいっていう場合もあるし、いろいろです。はい。面白いですよね。ねえ、みんなの国だとどうでしょうか。で、なので、大きく流れを見ると、スケジュールはこういうものでした。で、でも、よく考えるとね、やっぱりこういうものを書かなきゃいけない。エントリーシートを毎回毎回書かなきゃいけない。このまあ少なくとも10の会社はエントリーシート普通はまあ書くはずなので、あの、何ですかね、やっぱり毎回ね、いつもいつもね、これを書いているってね、やっぱりね、大変でしたね。私も大変だった。あの、何でしょう。どこの会社にも同じことを書けばいい。全部コピーペーストでいい。同じこと書けばいいや、大変だからというわけではやっぱりない。はい。自分のアピール、自分のいいところって、その入りたい会社によって自分の見せ方を変える必要があるので、やっぱり大変ですね。書き換えます。毎回書く。そう。なので、それがね、やっぱり私は大変だったなっていうふうに今思い出しますね。そう。ですので、まあ、こういうふうに学生たちはですね、やって面接を受けるんですね。そう。ですので皆さんがね、電車とかでこういうね、服を着た、スーツを着た人を見たら、頑張ってるなと思ってほしいし、はい。大体みんななんか電車で何か勉強してるんじゃないですかね。本を読んでたり、スマートフォンで何かこう調べて勉強したりとか、またはこれから面接に行く、会社に面接に行くからとても緊張してる、ドキドキドキってしてるかもしれないです。はい。ですので、頑張ってほしいな、頑張れと心の中で思ってほしいですね。はい。と私は思います。はい。ただ、正直、この写真をね、今見てもわかるように、まあ、女の人だった場合、こういうふうにね、髪を一つにまとめていくっていうのがほとんどなんですね。多いんですね。こう、礼をした、お辞儀、頭を下に下げた時に、面接の時に、髪がね、
長い人だと髪が前にバーって出ちゃいますよね。バサって。この写真の女の子みたいに実際はこれはねあんまり良くないと言われてて、頭をこう下げた時に前に髪がいっちゃうから顔がよく見えなくなってしまうのであまり良くないとか言われたり、まあ今日言わないですけどもいろんなルールが実はあって、本当に日本らしいなと思うんですね。でこの写真見ても分かるようにもうほとんどみんな同じスーツを着ているように見える。で同じようなカバンを持って同じような色のスーツを着て、なんかみんな同じ人に見えません？でこっちのないか写真が面接ですね。なんというか私が実際自分がこれをねやらなければいけなかった時思うと、もうね私この服を着るのがすごく嫌でした。あのなんでしょう、こう学生によってはこの就職活動が始まった時に髪の毛を黒に染めるっていう人がとても多いんですね。あの私は黒い髪が好きだったので黒かったけど、周りの友達とかがこう男の子もそうですが髪をね金髪黄色にしてたり赤にしてたりとかいろんな好きな色にしてたのに、就職活動始まったらこれになったらね急に黒くなってる。大学であったらもう急に髪が黒くなってるっていう、あれどうしたのって言ったら就活始まったから黒くしたよとかって言うんですね。でもやっぱね私はね本当にそれがすごく気持ち悪い。なんでみんな同じように黒いスーツ着て同じ黒い髪してでこの白いシャツを着て、これが好きななんか柄のピンクで綺麗な可愛いものとかは良くないんですね。ダメなんですね。はっきり言うと合格しにくくなります。その人はスーツのせいで。頭ピンクで行くとかもうダメだし、もうこのスタイルになりなさいっていうのが、日本の就職スタイルなんですね。私はすごくそれがもう違和感といって変な感じ、気持ち悪い感じだなっていうのがすごく実は思っていて、今でも思ってます。今このね就職活動のこの服を着ないですけど、なんかみんな同じようにする。みんなこう自分のオリジナリティをなくしてください、自分の個性をなくしてくださいという感じが私はとっても嫌でした。あのだからみんなはどう思うかなっていうのが、あとみんなの国ではどうかなっていうのもちょっと聞けたらいいなと思って今日お話ししてます。はい。会社としてはねもちろんそういう服で自分のオリジナリティを出さなくてもいいでしょというのでまずはスーツで着てくださいっていうイメージだと思うんですけど、とてもねなんかこの服だって髪型ヘアスタイルだってその人らしさオリジナリティっていうのが表現できる一つだと思うので、そのままでもね相手にとって気持ち悪い汚いっていうものじゃなければ別にそんなに黒くしなきゃいけない髪は黒だとかってしなくていいんじゃないっていうふうにやっぱり私今でも思います。特にもうこれ世界中でやっぱり会社に入ってからいろんなアイディアを出して新しいアイディアで会社を変えていこう、世界を変えていこうっていうことが今必要な時代ですよね。だからこう決まったルールだけを守って働けばいい、みんなと同じことすればいいっていう時代じゃないと思うんですね。もう2024年もう世界がどんどん変わっている、 IT がもうどんどん世界を変えているね、有名な企業がどんどんこう悪くなっているっていう世界中どこでもですよ。そういう時代にみんなが同じ格好同じスーツでっ
っていうのでいいのかなっていうのがちょっと本当にね、なんか変わってもいいんじゃない、もうちょっと考え方変えてもいいんじゃないって思いますね。今でもね、日本は特にそういうのが強い文化だと思います。みんなと同じ、まずはなんでしょう、マナーみたいな言葉でこう一つにしてしまってますけど、ちょっと個性を潰す、個性をなくさせるっていうような社会が日本にはちょっと強い気がするので、なんかもったいないなっていう、このままでいいのかなって、まだ変わらない。私が就職活動してたのももうとても昔ですが、今も変わっていないようなので、なんか変じゃないって、このままでいいの日本はっていうふうにはちょっとはっきり言って思ってます。はい。なのでそれについてはまたちょっと今度話せたらいいかなと思います。皆さんのね、意見があって、面白そうだったら私も話そうと、みんなが興味持っているようだったら話そうと思います。はい。ということで、実際ね、会社入ってからも、もちろん日本人いろんなことを悩んでます。どうしようってね。で、それをつい最近、YouTube でお話ししました。日本人の仕事の悩み、どういうこと悩んでるんですかっていうの。はい。よかったら見てみてください。一番は給料が低いっていうことが、今の日本人多いです。はい。でも20歳、30歳、40歳、50歳だとそれぞれちょっと悩んでることがそれぞれ違うので、よかったら見てみてくださいね。で、他にも私の YouTube でいろいろなことが勉強できます。はい。例えばニュースを読みながら、日本のことを知ることもできますし、ビジネス日本語を勉強したいという人も、はい、できますよ。ビジネス電話のかけ方とかも私の YouTube にビデオがあります。はい。聞くと多分本当にこうやって電話するんだっていうの分かるようになると思うので、少し長いビデオなんですが見てみてください。はい。あとは、JLPT の勉強してる人もいると思います。読解の勉強ね、やっぱり一番難しいですね。読解 JLPT。N1 レベル、N2 レベルの、読む練習も私の YouTube でできます。はい。あとは、読解やっぱりもっともっとちゃんとやりたい、もっとやりたいという人いると思います。ありますよ、ビデオ。特に合格するための方法っていうのがやっぱりあります。JLPT 合格する方法。はい。これN1 と N2 のビデオで私合格の方法お話ししてますので、よかったら見てみてください。はい。で、これは私のオンラインレッスンの中で見られます。はい。で、あとはビジネス日本語。こちらも私、Zoom で授業をしてます。はい。学生さんと話しながら、顔を見ながら勉強していて、とても楽しいです。よかったら来てください。はい。日曜日にやってますよ。で、これについては全部オンラインレッスンのリンクから詳しく見られます。はい。リンクは今日のビデオのディスクリプションの中とコメントのところに書いてありますので見てみてください。はい。ね、皆さんの国での働き方とか、就職活動についてどうか私知らないのでぜひぜひ教えてほしいですね。はい。日本のこと日本の働く就職活動についてもですね、実はまだまだ私は話したいことがあるので皆さん興味あったらまずコメントで聞きたいですもっと聞きたいですとかコメントしてください。そしたらまた YouTube ビデオを作ろうと思いますので、はい、皆さんのコメントとても大事ですので、はい、お待ちしてます。